どうもおはようからこんばんは、殿でござる。信長の野望創造戦国史典シーズン11時よりのり編、続きをやっていきましょう。で、どうやら使者が斎藤家より密使が来ております。人払いを。うむ、あ、ついに道さんを撃ったから義達がついにこの私を美濃の地へ返そうと。ちょっと早いんではあるんですけれども、秋でのさ、埋もれるには惜しい。そちを息子のように思っておるぞ。ならば願いろ。六角形にはついてはいけませぬ。なんか息子なのになんか、ね、口調が。てか局長。黒田へと移った。もう戦しているんだ。どこ？織田家をもう攻めている。犬山、勝家、秀吉で信長、手勢はこれだけか。利光とあとは義達、鷺山とかこの辺にないのかな。ここね。でも城自体はもう武家が全部あるんで、取らない限りはくれないんですよね。しかも早速。ならば息子のためならば長谷さんじよ。いや、ついに美濃の地に帰りました。進め。数増撃破。よろしい。ただ五詰めが来ているからな。落とすんだったら五詰めが揃ってからにしてほしいな。信長とかいるしな。続け、敵城門突破しました。見切れますか。この感じだったらタッキー撃破は難しいな。決して負けられぬな。いや、動こ。動きましょう。撃破しろって言われているんですから、義達のために頑張ろう。来た来た、勝家と秀吉。利光大丈夫かな。あいつ失敗したし。撃破にはならないんだ。これで決まりだな。信長まだ来ないかな。城門を破壊しました。城門を破壊しました。勝家と秀吉は続け、多分利光側から来るだろう。それまでにはここを落城で、信長も来るしな。うまくタイミングを合わすことができればいける。トシミツ大丈夫か。我に続け。ここは貴様らの仕事。皆覚悟を決めよ。トシミツを踏ん張ってくれている間に城門を突破して落城。その手前ぐらいで信長が来てくれれば一網打尽にできる。城門を破壊しました。我らの攻め、あえて見せよ。皆、わしと新たな世を作るのだ。これで決めるぞ。敵城門突破しました。やられたか。で、義達がそっちに行った。じゃあこっちはここまで行こう。で、まだ天守は攻撃しない。信長を待とう。退却する。いや、でもあんた一人で勝てそうだな。ここね、義達まだ天、ここ、こう館攻撃はまだ早いって。ならばこの父が迎撃してやろう。我が戦を。猿も大したことはない。あとは権六。館落ちるな。信長はそこだったか。兵力は4400。ただこっちはこっちでどうやら浅井が大垣を狙っている。稲葉さんが迎撃。どっちにつくかな。斎藤家もまあ危ういな。ご命令を。先月の収支です。報告いたします。名古屋って今攻めているの犬山ですよね。まあ、ここら辺は収めてやろう。
やっぱり階級は下がった。俺がやろう。戦場へ参る。どっちに参戦できるかな。出るとするか。そんなのんきな曲でもないしな。あ、引き返した。犬山の方の救援。相手は信長だぞ。まあ、史実においては何度も破っているとは思いますけれども。義辰、大丈夫かな。てか、呼んで、呼んでくれれば、戦うよ。ほら、包囲されているし、大垣城。あら、方策は違うのか。強い大きな国にはできないな。あー、組頭ね。ご命令を。先月の収支です。報告いたします。侍大将ですらないからな。これ大垣も犬山も落ちて、で、あとは城は稲葉山入れて5つになるのかな。てか、これってもしかして一徹さん、あれか、調略かかっているな。一緒に包囲しているし、やっぱり見のダメかもしれんな、斎藤家。犬山は守ったが、ただ肝心の一徹さんが調略にかかっている。表情を始めます。先月の収支です。侍大将にでもなれば犬山の城代までは行けるんでしょうね。領地はどうだろう。もう発展自体はもう仕切っているし、三雲もまだいるのか。もう六角家じゃないんですよ。で、斎藤家の面々、あ、吉田さんも来てくれて、で、三好もいい。あ、遠山か。あとは長野鶴さん。包囲にしているんだ。あ、で、期限が切れたか。一徹と交戦。帰るんだね。まあ、その兵力だから無理か。出ないんですかね。出ないんですか。名古屋攻略って清須もあるし末盛もあるんですよ。なのに名古屋を攻めるとか、何、通過点に過ぎないとか。あ、で、大元切磋なくなる。フラグな。今のはフラグだぞ。先に地獄で待っておりますって言うんだったっけ。フラグがどんどん積み重なっていきますよ。いや、もう桶狭間か。いや、けどこれで桶狭間起こって義元が死ぬでしょ。で、松平独立して、で、織田家に対して協力関係にあるんで、名古屋を攻めたとしても松平の援軍が来るな。いや、本当はもうカットしてもいいんですけどね。何度も見たイベントだし。ご命令を。先月の収支です。報告いたします。桶狭間怒ってるわけじゃないんだ。残り城は3つか。
で、一応は守ることはできているな。よかったよかった。なんか稲葉さんに対してなんか やるべきじゃないのかな。この人一回裏切ったよ。吉本さん何しているんだろう。あれ？おかしいな。おかしいな。どういうことな。いや、今方同盟組んでいるのか。それなのに吉本さん攻めてきたの？イベント起こらないですよ、これじゃ。なんかすーげー敵視されている。裏切り警戒って多分みんな私に対する心象ですよね、これって。ところで、現在のいわゆる任務どうなっているんだ。あとはこの辺か。襲撃表情を始めます。先月の終始です。あいつその中でも中老に昇格したんだ。 HP5000 あるからもう行こうか。本田忠俊久、本田さんいるんだ。豊臣の家臣。特に仲のいい人いないからな。ほら。取り掛かりましょう。まあ HP は4900あるからね、そう簡単にはねやられない。参るぞ、我に続け。青木ちゃんがいるのか。ひとまず侍大将にでもなれれば260。どっちやっても無理だな。まあ、簡単な方をやっといて、でその後誰かが末盛ジョーカー襲撃やってくるのに期待しよう。兵力は3700。なんだろうな、精鋭のはずなのにな。もう川に作りますよ。難しいところに作ったね。お、来た来た。貴様らの動き読めているぞ。相手の方がダメージが大きい。敵を突き崩せ。ってことは吉達が多分60年ぐらいになんか死にそうな気がするから、その後やっぱり投手となるのはこの私ではないのかな。待て出るぞ。誰だ、北畑か。よしだ、なぜお前がそっちに。あいつ裏切ったのか。ご命令を。先月の終始です。やっぱり稲葉山に所属しているんで大垣の方に加わることはできないのかな。このままじゃ大垣落ちますよ。いざ参ろう。ギリいけそうだが北からも来る。今度は朝倉。斉藤さんは敵だらけですよ。私のせいか。敵士ばっかりだからな。断絶。郡上八幡山城なんで守ることができればいいんですけどもね。安藤さんも出た。表情を始めます。先月の終始です。まあ、あとは他の、お、どうした？あ、新山州。新山とかね。あ、で、同盟切れたんだ。
元50年下天の地も比ぶれば夢幻のごとくなり、ひとたび生を受け滅せぬもののあるべきか。でこうなって、で松平が独立。またまた本心では喜んでいるくせに。まあ、あなたもあなたで一向宗相手に苦労はしますが、空には浅井との婚姻、どんどん周りが敵だらけになっていくな。まあ、文が読みたい方はストップするなにして読んでください。もう私にとってはもう何十回も見たイベントで、プレイしている方々ももう多分見飽きているとは思うんですよね。稲葉山残して全部落とされそうな気がする。織田家とは断絶。結局織田家の勢力も大きくなっているしな。お、斎藤家にもキリスト教。ご命令を。先月の収支です。報告いたします。許して良いものか。奨励はしてないからね。もうちょいか。腕が鳴るぜ、いざ参ろう。ただ郡上八幡落ちるよ。出ないんですか吉達。出陣するぞ。おっそ、今更か。ご命令を。先月の収支ですけど、もうやっちまおうか。出陣する。出陣するぞ。けど結局名古屋なんですよね。鳴海もあるし、で、くっかけだったっけ、くつかけ城もあるし。出陣します。出陣するぞ。三輪長秀と、で、八須賀小六。いや、そこよりかはね、郡上八幡。遠山さんよりも先に入る。とはいえ兵力差な。モグラ攻めでもあればいいんだが、でも耐久は低いな。耐久は低かったとしても、こっちもな、遠山さんも弱いな。かかれ。これで決まりだな。破ることはできる。縄文を破壊しました。あと5つ目方しか一部隊いた気がする。それが来れば勝機はあるんですよ。かかれ。敵縄文突破しました。コロクさんが迎え撃つな。結構痛いし。破壊しました。でこっちはどんどん進軍。勲功ぐらいは稼がせてもらう。これで決まりだ。稼がせてもらうが、これは厳しいな。ちょっとこう回り込んで、庭さんじゃない、稲葉一徹の援護をしながら逃げるんじゃない、戦略的撤退。遠山さんと協力してもこの2部隊破れないから、一旦こう稲葉一徹をこっちに入れといて、で一緒に攻撃しよう。どう来るんだろう。ちょっとこっちで様子見だ。敵縄文突破しました。こっからこう狙うってできないかな。やっぱり回り込まないとダメか。続きなさい。あ、ちょっと痛い痛い。よろしい、始めろ。
ならば八つしかこの子を強敵。大丈夫、 HP は持っている。あとは丹羽長秀。敵城門突破しました。城門破ってで稲葉一徹も来た。あとは米五郎座、全てを込める。追い打ちか、いいね。これで決まりだな。先生どうぞ勝負しない言われているぞ。よりのりならば天使になだれ込め。館か、あんまり発展度低いねこの城。清洲城もね、いい城だとは思うんですがね。私も10年ぐらい前に行ったか。あ、でもまだ足軽頭だった。侍大将でもないのか。次454。で、なんか南からどんどん来るしな。末森か、攻め上がってくるかな。あ、帰っていった。松平のなんか援軍として南に行ったんだろうか。で、どうやら郡上八幡も守ったか。なるほどね、南は行けると。けど名古屋は肝心の名古屋を落とせていないですよ。しょうがない、それはしょうがない。先月の終始です。諦めないね。で、侍大将まで454。ここは収めておいて、物資は潤沢ですもんね。ただ今のところ HP がまだ足らない、294。よっ、ここら辺やればいけるよ。大変だね。領地に戻ってなんか勲功プラスとかないかな。結構ほったらかしにしているからな。あ、斎藤家についても京極さん来てくれる。ご命令を。先月の終始です。なんか連動も落ちているな。暇だから奨励ぐらいしておこう。金ならたんまりとあるぞ。ご用を受けたまわります。ありがとうございました。同じ斎藤家で好み主義がこう合う人いないな。ならば息子に会いに行こう。誰かと思うものしか、なんかあんまりなんか突き放されているな。なんか斎藤家にいても居心地が悪い。ここにこう吉田さんがポッと出て勲功200ぐらいくれないかな。え、吉田はそっちに行ったのか。だんだん屋敷に近くなっていないかな。なんか様子でも、今度こっちか。お前暇だな。表情を始めます。先月の終始です。あ、松平と同盟していたんだ。よくわかんない外交するな。御用を受けたまわります。ありがとうございました。で、兵力は4001。練度も低くはないから、襲撃もいけるっちゃいける。また本田さん行こうか。じゃあ当主以外と仲良くなっていれば助けてくれると思うんですよ。でも誰も助けてくれない。取り掛かりましょう。さあ来るなら来い。武勇はちょっと上がっている。それとも46、31か。行きます。
やるとしよう。よし、無双ゲージが溜まった。これで決まりだな。この攻め、見切れまい。また兼松か、仲いいんだな。続け。こう、よりのりさんとか無双に出てきたら多分無双乱舞とか鷹が舞うだろうな。チャージが増えるごとにあの鷹が1は増えていくから。はい、頑張りましたよ。稽古つけてくれてもね。武田から最終的に行き着く先、いや、まあ、行き着く先は美濃ではあるが、一時は身を寄せていた、その春信からのお誘い。寝返り席美濃は、いや、日立にいる弟にはちょっと近くはなるよ。けど、まだ斎藤家、まだ斎藤家持っているから。ご命令を、先月の終始です。あの、日和るつもりなんで、危なくなったら武田に行ってもいいですよ。御用を受けたまわります。で今のうちに茶器を買い込む、茶器だ、家宝を買い込む。今度は長尾から、お、引く手あまた。じゃあ次は金松。3400か。結局備えが2つあるもんな。始めまする。さっきは本田さんに味方したみたいだな。今度はお前を倒そう。続きなさい。あ、来た来た。でもやっぱ本田さんか、仲いいんだね。教えてやる。我が戦を。いいな、あの、トキさんの仲いい人みんな竹にいるからな。ただ戦うたびに損害1200ぐらいか。ご命令を、先月の終始です。いや、領地にいてここに吉達がポッと出てきて勲功プラス200をね、期待しているんですよ。そうすればね、侍大将になれる。調略もね、吉達以外の方がいいんですよ。けどやっぱり息子であるからな。いや、遠慮は絶対しない。遠慮するわけないだろう。あれ、宇治方の方なんだ。ご命令を、先月の終始です。報告いたします。御用を受けたまわります。米はクソあるからな。御用を受けたまわります。ありがとうございました。手持ちの金が増えていれば、等級の高い家宝を持ってきてくれると思うんで。てか他の人な、あの、誰も選ばないの。意外と斎藤家のんきですね。局的には戦は起こっていないんだよな。表情を始めます。先月の終始です。あ、奨励とかしてたね。御用を受けたまわります。ありがとうございました。今度はどうした。攻められているんだ。全然気づかなかったわ。としみつ瀕死ですよ。しかも東からは今川。としひさん、なぜいるんだ。今川がわざわざ苗木の方まで。我々何もしないんですかね。先月の終始です。報告いたします。吉達の顔も出てこないしな。仲いい補正でなんか勲功くれたりしないかな。人口はもう5000人。宮部純家もいる。いろんな人がいるんだね、斎藤家。
表情を始めます。先月の収支です。でこれで100達成。あ、ちなみにね、スキルに関しては新参を得ました。知力差に応じて守備力上昇、知略68。成長してないのか。全然賢くなってないんだね。結構経ったよ唯一無二の友、勘違いしているんじゃないのかな。友じゃないですよ。そっちは息子のように思っておるぞ。表情を始めます。先月の終始です。期限切れともなればこっから結構攻められるんじゃないの。兵力は5006。5006あるんだったら名古屋城城下襲撃いけるでしょう。ここで誰か遠山さんあたり来てくれない。しかも家臣強がりを言うな家臣。貴様などこの櫓で粉砕してくれるわ。キュン。やるとしよう。武将出払っているとか、名古屋城ですよね。ああ、来た来た。11弱ふっざこめなんだ来ないのか。あ、来た来た。何つツールビュー持ちか。それでも弱いな。さあ時の声を上げて勝利。勲功に関してはあと94。慶順悪いな末森襲撃。味方はいない。しかも柴田勝家勝てるかね。取り掛かりましょう。勝家突っ込んでくると思うから早く作ろう。かかれ。ほら来た。かかれ柴田。かかれ。さらには伊予さんか。いった。強撃は避ける。で矢倉が破壊される。よし、勝家に勝った。ふう。これでいけたでしょう、侍大将。苗木が敵に降伏。ただ位が上がったんだったらですよね。城代昇格。よし、マジか。ちょっとね、南の備え。花ちゃん諦めないね。まあ攻めては来ないか、その兵力だったらね。清須を得たのはいいが、まあ、兵力はあるよ。けど武将2人で、でしかも耐久戦。こういうのをどんどん発展させるよりかは、どんどん回収をかけて、多分ここを固くした方がいいでしょうね。犬山城もボロボロだしな。吉田さんは郡上八幡の方に行っているし、影則、武田。今川と見せかけて実際攻めていたのは武田で、今川が援軍だった。武田と敵対して織田家とも敵対で、さらにこっちも断絶従属先で朝倉ともで北畑家、四面楚歌じゃないのかな。なんか意見愚心とか怪獣もかけといた方がいいんじゃないの。いや、それよりかは回収か。新山衆のおかげで、あ、大将として出陣した時に攻撃力上昇、不大衆であれば城代とか城主の時に変わるやつですよね。
で、花ちゃん、道さんの娘か。捕獲されやすくなる。で、一文集。同じ血族、私じゃないのかな。なるほどね。じゃあ、城代昇格というわけで、今回はここまで。次どうなるかだな。まあ、ぼちぼち終わらせるつもりではいるんですけども、果たしてどうなるか。では、今回はここまで。これまでのご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価お願いします。では、さらばだ。